チャスの中です。今回は VMP を使ってドミネーションやっていきたいと思います。さあ行きましょう。そこ攻撃仕掛けてもいいけど、ここは難しいですよね。なかなかね、どこまで行けばいいのかっていうところですよ。この階段取ったらいいのかっていうと、意外とここも 1,2 箇所ぐらいね、敵が来る。あ、やばー、弾当たんないのか。あれ行くと一発当たったと思ったんだかな。ちょっとエムアシストがかからなかったのかな今。やば、え、なんか全然弾の、待って、ここ3ピンじゃないよな。びっくりするね。こういう、でもなんか独特な判定ってあれだよね、見てる人に全然伝わらないネタだよねこれはね。こういうのな、困るんだよな、引っかかりがおかしいとか、そういうこういうなんかちょっとワンテンポ遅れて弾が当たるとかっていう、そういうことに関して言うと、見てる人たちはすごいなんか当たってるように見えて、やってる本人はすごい違和感しかないんですよねこれね、意外とね。あー、あともうちょっとだけど。ナイス、ブラボー、よ取った。多分こっち来るんじゃないかな。いやー、相手の打ち出し早えと思ったら、これショットガンかい。ショットガンならしょうがない。いますね、ピンク色のショットガンが。あれ、ショットガン、ショットガンとガーランド、どうなんだろう。あー怖い、もうスモークタクからいたね。なんかこっち側にいました、いました。よしよし、あぶねー、よっしゃー、取ったぜ。とりあえずね、このダートというものを今回持ってきたんでね、珍しいでしょこれ。意外とダートはね、なんだろう、使いどころがちょっといつだろうっていう感じがすると思いますけど、これはね、高キルスト用ですね。僕は高キルスト対策としてダートを持っときます。で、次のダート回ったらまあしゃあないよねって感じ。まあでも今の序盤だったらそんなになんか高キルストなんか警戒することないかもしれない。終盤とかだったらもう持っといた方がいいかなーって思いますね。ナイスナイス、危なっ、怖い、ロコゲだ、黒焦げだ。ちょっとなんか、あ、来なかった。こっち、おっしゃおっしゃ、ダート回っちゃったダート回っちゃった、案の定回っちゃった。まあまあいいでしょう結果的に。いやー、嘘、なんでこっち先に倒すんだ、悲しいなー。あ、これあれか、可愛いぞこの人、見ようぜこの人かわいいぞ多分。あ、やばいぞ、フラグが来てるぞ、大丈夫か。あー死んだーかわいい、7レベですね、あれは生粋の7レベですね。いやー、よくもこの修羅のドミネーションへようこそ。歓迎しますよ一応、心折れないでね。やば、あー、リロードしなかったらよかったな。一応カウンター UAV 対策としてもこれ使えるんだけど、どうなんだろうね、コスパいいのかな、そっちの方が。味方がね、もうなんかこっちにバーっと3、4人ぐらいかな、目安4人交代してきたら使うかなーって感じ。よしよし、いて、よし、ナイス、セントリーガンとのナイスコンビネーションだけど、倒してほしかった、そこは。ここはね、やっぱね、あ、やばいやばいやばい、あ、バカ野郎、あ、自分でセントリーガンがあれなところにスモーク耐えちゃったよ。まあいいか。おーい、おっしゃ、2キルからの3キルからの4キルからの5キルになってる。
いやーマジか。魔王って侮れないよね、この武器。意外とさ、あの武器近距離武器だよね。ね、そういえば最近僕ね、あれなんですよ、映画のね話題多いでしょう。今月は映画祭りだね。ナノハ見てきました。はい、魔法少女リリカルナノハリフレクション。ね、22日に公開された映画なんですけど、いやもうね素晴らしいですよ。今回それプラスノーゲームノーライフゼロも見たんですよ。1日2本映画見る初めてでね、それ初めてですよ。もうナノハはね、今回はアクション多めですね。もう戦闘シーン多めで、もうね盛り上がりが素晴らしい。そして新キャラも5人ぐらい出てきたのかな。いやー6人出てきて、なかなかね見応えがありますね、戦闘シーンは。いやーレビィちゃん出てきたね、やっとね、やっとレビィちゃん出てきた。フェイトちゃんとの色違いみたいな感じでね、キャラクターがいるんです。僕が今エンブレムつけてます、それの。いやもう絶対来ると思ったもん、映画に合わせてじゃないんだけどね。僕はもうだいぶ前からポータブルの時代でもう知ってたので、もう作っといたんですよ、エンブレムをね、前々からね。ほら待て待て、おいおいおい、あ、ダメだ、ここ入んない。そのね、エンブレムを私は今回つけて、やっぱね、作っといてよかったって思いましたね、あれはね。お、なのかこれ、どっからやられたんだろう。まあいっか。あ、敵がビート取ってる、やばい、大丈夫か。やべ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 、ナイスナイスアシスト、ナイスアシスト。あー階段降りてきた、ナイスアシスト、いいぞ。いや今回はね、ナノハとフェイトとハヤテ3人のね、中の人がね、1人2役してますから、全員なかなかね、そのね演技の違いがね、ナノハ見どころでもあるんですよ。いやーもうナノハはね、あと1週間にね1回ね、ナノハの映画はなんかね、後ろにおまけのなんかキャラクターたちがこんな感じだったんだよっていう解説をしてくれるんですけど、その解説がね毎週変わるというね、なかなかね面白いことをやっていて、もう毎週見るアニメ映画としてねまあ1回の人もいるけど、やっぱナノハとなれば2回3回当たり前っていうね感じの映画なんで、僕もねナノハはそうだな、3回は確定で見て4回目行くかどうかっていうところで今迷ってるぐらいかな。そんなところですよ、やっぱりね見なくちゃ。そしてノーゲームノーライフゼロですよ。あれはねナノハ以上に、低音で言えばナノハより上回ってますね。低音って言ったらね、かなりね、なんだろうな、迫力がある音使いしてますね、あれは。すごい僕はね、低音に惚れました。びっくりしたね。アニメ映画であそこまでゴーゴーゴーって低音を聞くとは思わなかった。いやー、まあストーリーはね、なかなかね、こう、グッとくるところが、たくさんあって、割と、ノーゲームノーライフっていうアニメを見てなくても楽しめる内容となっててね、気になる人はぜひ見てほしい。ノーゲームノーライフゼロは。あぶね。あ、やべ。やべ、やべ、やべ、あははは。いや、もうその2本を見てね、思ったんですよ。僕、同じ映画館でね、見てたんです、2本とも。同じ映画館で見てたのに、全然違うんですよ。音質というか、音が。まあ、なんかね、スクリーンがまず別だったんですよ。大きい方、座席数が、ナノハの方が、半分だったかな、ノーゲームノーライフに比べたら半分の座席数のところだったんで、まあそんな変わりはないでしょって、僕座席数であんまりこだわりはなかったんですよ。まあ座席数がいくら小さく、まあ少なくても、ある程度その映画のなんだろうな、スクリーンに近づけば、スクリーンがどれだけ大きくても変わんないでしょって思ったら、音が変わるんだね、あれね。そう思いました。僕は音がね全然違うんですよ。ノーゲームノーライフの方がなんかすごいビリビリとくるような感じでね、まあそういう音っていうのはそれぞれ作品で別に調整してるところもあるけれど、迫力のあるところとないところっていうメリハリはね、でも根本が多分違ったんで、それはもうスクリーンの規模の違いなんでしょうね。あれは本当にびっくりしたわ。だから映画館とかで音が変わるって言われてるじゃないですか。この映画館は音が良かったとか、ここは音にこだわりがあるとか言われてるけど、スクリーンでも違う、同じ映画館でも。
それを皆さんにね今回お伝えしたい。意外と違うんだぜっていうところね。だから映画館いろいろね、あの同じ映画館でも楽しむところはねいろいろあるんだよっていうところですよ。いやーびっくりしたね本当に。もうだってね、僕が今回行った映画館の方がはるかに音質良かったからね。僕がパイレーツ見た時より格段に違かったですね。やっぱそこら辺はやっぱり音響機器のね。でも立川のな、爆音でノーゲームノーライフとかやってくれたらいいんだけど、あっちノーゲームノーライフは一応上映はしてるんだけど爆音ではないから。よしよしよし、あーここまではいかなかった。爆音ではないから、まあなんだろうな、まあどうなのかわかんないけど、まあでももうのあのね、菜の葉は何回も見る前提の映画なんだだったんだけど、割とノーゲームノーライフもね、何回も見てもいいんじゃないかって、2回ともう1回見たいなって思いましたね。あんまりこう映画をもう1回見るってね、パイレーツとかもう1回見たいって思ったけど、まあまあまあいっかってなってあれなんですけど、ノーゲームノーライフは今でもちょっともう1回見たいな、本当に心が変わらずって感じで、すごいなんか珍しいですよ僕にしては。おっと、あこれ多分ねアルファ取って速攻ブラボーに行かないとやばいやつじゃないこれ。あでもセントリーガンがあるのすごいいいね、心強いなこれは。あなんだ死んでんのか、大丈夫、よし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 、あぶねあぶね、危ないですよ。待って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 、あぶなあぶな、あー燃えたー。あーでも本当にね今回はいい映画日和、本当映画日和だよな。トランスフォーマーも見たいしな、本当になかなかね面白い、面白いというか夏は映画が暑いね。みんなもねぜひ行ってみてください。ちょっと夜中になればレイトショーって言ってね、1800円から1400円ってちょっと安くなったりするので、時間帯もね遅めに行ってみてはいかがでしょうか。自分のまあ終電が間に合う範囲であればレイトショーぜひおすすめしますので、ぜひぜひ映画館行ってみてください。ノーゲームノーライフも菜の葉も見てみてください。はい、というわけで今回はこんな感じで終わりたいと思います。いやーちょっとね菜の葉はまだ違う映画館で見てね、ちょっと映画館の違いをちょっとまた僕楽しんできますね。いやー面白いですね。はい、というわけで今回はこんな感じで終わりたいと思います。それでは次回もかかってこーい。